this is Miyako. Thank you for watching. ということで、今日は皆さんにお見せしたいものがあります。はい。それはね、まあ、もったいぶらずに、もう言っちゃいますけど、じゃーん。はい。エフェクターですね。で、ルナストーンって書いてますけど、まあ、ルナストーンは、私の機材に関して詳しい人はよく知ってると思うんですけれど、まあ、私のエフェクターボードに、入ってる一つで、ギターの層によっては、そのルナストーンの歪みを使ってっていうことで、音作りをしてるんですけれども、その、ルナストーンから、ミヤコモデルが、できましたということで、先日、受け取ってきたので、書きたいと思います。開封動画ってやつですね。YouTube でいうところの。はい。開けていきまーす。じゃーん。かっこいいですね。はい、出てきた。じゃーん。ミヤコロボが、ドンと。入ってます。こういう感じ。ラブバイトのロゴも入ってますね。かっこいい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 。いや、初のミヤコモデル完成しました。ということで、音が気になりますよね。はい。じゃあ、ちょっと、弾いてみようか。ね。ルナストーンでございました。私の基本的な音作りの仕方としては、アンプで大体の音作りをして、エフェクターで色付けるっていう感じで、いつもディストーションの使い方をしてます。なんで、今ちょっと、まあ、iPhone のマイクで撮ってるし、ちょっとね、生音のチャカチャカっていう音も入ってたんで、ちょっと伝わりにくかったかなと思うんですけど、今、フィービーのアンプで、基本的な音作りをして、ちょっとルナストーンで味付けみたいな感じにしてみました。ちょっとでも良さ伝わってるといいんですけれど、はい。まあ、ちょっと時間があるときに、今エフェクターボードに入ってるルナストーンをこっちの MYK ルナストーンにチェンジしたいと思うんで、またそれができたら、また YouTube で報告します。またちょっと発売日とか、値段とか、この辺が分かり次第またお知らせするので、coming soonということで、よろしくお願いします。はい。かっこいい。ちょっと明日、リハーサルがあるんで、早速これをリハーサルに持ってって使っていきたいと思います。Oh, thank you for sending super thanks on YouTube. I really appreciate them. I'll be using those funds for my YouTube activities.First things,
I bought a new microphone for my videos. Thank you as always. Thank you for support. でまた続報をお知らせします。この動画が良かったよって人は、チャンネル登録と、コメントと高評価忘れずによろしくお願いします。じゃあまた次回の動画でお会いしましょう。またねー。